はいどうも、カードショップ山本屋の山本です。さあ、今日もデッキ紹介やっていきたいんですけども、先に、お願いが、はい、チャンネル登録の方ポチッとご協力いただけたらと思います。なんとか年内5000人、まああと200人ぐらいなんですけど到達したいなということで、はい、よろしくお願いします。はい、さあそれでは早速いきましょう。はい、今日紹介するデッキはこちらですね。アゾリウスコントロールということで、まあかなりね、環境終盤ということで、まあ落ち着いてきた中で、ティア1とか、まあ暴れてるデッキをね、買っていきたいなと。はい。やっぱり一番好きなね、アゾリウスの方にね、今回戻ってみました。で今回ね、使いたかったのがこのアイレンクラッグ、2マナの、マナ加速のカードと、完全化記念碑、まあ、ミレックスとか平地島を持ってこれるカードと、セレスタス、まあ、回復もできながらドローできるっていうね、非常に優秀なマナカードと、あとまあ次元壊しですね。相手のデッキを削りながら、はい、土地を持ってこれるというカードですね。はい、まあ、ここら辺をね、1枚ずつ刺して、あとはリセットかけながら、カウンター構えながらというね、まあ、ザ・コントロールという感じですね。さらにミレックスがね、4枚入ってるんで、対コントロールデッキには非常に強く動けるんじゃないかなということで、アグロはやってみんとわかんないですね。さあ、それでは、早速やっていきたいと思います。はい、プレイ。さあ対戦相手先行。記念碑引いてますね。まあ、セレスタスあるんで太陽効果が一旦早く打てるんで、まあ、それがどんな感じかですね。平地、ああなるほど。向こうがアゾコンだったら別にどうでもいい話なんですけど、どうだろうね。アゾリウス兵士とかだったらめんどくさいんだって。おお、なるほど。LO か。ん？ LO じゃないな。なんだあれ。リアニって感じですかね。リアニっぽいな。リアニだな。これはめっちゃ楽に勝てそう。特別引いたのがかなり楽になったね。さあミレックス持ってきます。さあ次元壊し、あ、書き消しダメだ。お、マジか。うっかりだよ。パワーストーンがあった。
ターンするさあ実行。まあ OK かな。さあ空の雲が2体、まあライフにはちょっと余裕あるんでね。ライブラリーを攻撃してるということにしましょう。あ、やばいやば。さあカード引きます。どうしましょう。とりあえず次元壊し。さあ告別。さあ全部きれいになって農場労働者。さあターン終了。何もないけどミレックスあるからね。これ土地壊せたっけ。土地じゃないね、土地以外だね。またスランの雲か、邪魔だな。ターン終了。お、殴ってくるか。 OK です、 OK です。さあミレックス起動、ミレックス起動。さあジェイス出します。とりあえずスランの雲をねマイナス修正させてダニで殴っていきます。ターン終了。さあ大田原。さあミレックス起動。
さあ、ダック。さあ、ジェイスで引きずります。さあ、農場労働者。ターン終了。さあ、コントロールデッキ、こうね、ライブラリーが少なくなると焦りますよね。お、さらに2ドローしてくるか。さらに引いてくる。いろいろ来ますね。さあ、ミレックス起動。ミレックス起動。さあ、ダニー4体でアタック。ターン終了。さあ、進行の繕い。さあ、あとデッキが1枚。はい、対戦ありがとうございました。さあ、先行か。じゃあ7枚でキープ。サリアめんどくさいんで、ちょっとこのターンは様子見ます。まあ、殴ってくるデッキか。じゃあ、サリア入ってなさそうな気がせんでもないが、どうでしょう。さあ、かき消し。さあ、アイレンフラッグからの農場労働者。爆発域出せたんで、アグロはまあまあなんとか止めれるかな。バニコーン来た。
ターン終了。まあ、太陽効果あるんでね、まあ、とりあえずはなんとかなると思うんですが、まあ、横並びデッキなんでね、太陽効果と爆発域でなんとかしのいで後半に持っていきたいですね。遍歴の騎士、サブロック、カウンター2にしておきます。まあ、バニコーンいるの、おお、めっちゃいい引き。さあ太陽効果、ターン終了。ただもう一つね、青マナ引いて悪賢い隠蔽を構えながらやりたいんだが、もう青マナ来ましたね。いいですね。ターン終了。さあ培養機、サブロック、おー、霊岩城打ち消せん。しゃあないな。ターン終了。相手のミレックスだけはちょっと壊しておきたいですね。挑発しに行きましょう。あれっていうか、なんでミレックスタップになるの。さあ太陽効果、まあまだ致命傷ではないですね。
さあもらいます。さあ攻撃しない、ターン終了。まあ、完全にこちらのペースなんですが、まだちょっと決め手が弱いですね。さあ爆発域起動。さあブロック。丁寧に行きましょう。さあミレックス起動。ああめっちゃいいの引いてきましたね。とりあえずダニでアタック。次元壊し、ターン終了。別にいいか。殴ってこないんだったらミレックスでダニ出しての方が良さそうですね。まあ相手はこのダニを嫌がってますね。しかしブロックしてこなかった。ネズミが出てきた。サブロック。さあ次元壊し起動。ダニ。さあアタック。通った。さあ太陽効果、ターン終了。あれ？ダメか。変身ではかわせない。そうかそうか。
ハンドがね、万全すぎるね。さあ、悪賢い隠蔽。まあ、ダニ出しながら削っていきたいな。さあ、アタック。お相手もダニか。まあ、OK です。ああ、でももう何かしないと。終わってしまいますが。さあ、ダニ2体出します。さあ、アタック。はい、対戦ありがとうございました。さあ、7枚でキープ。さあ、お相手も平地から、こちらも平地から、平地。もう忠義の特目か。早めにあれが欲しいね。特別が。さあ、次元壊し。向こう早いな。後手だとね、仕方ない部分もあるんですが、かなりしんどいですね。国別ではちょっと追いつかないな、これは。まずいぞ、あのエルズペース、どうしようもないぞ。さあ、次元壊し。おー致命的だな。まだ死にはしないけど。ここで引けないと。いや、でもあのエルスペースどうしようもないな、このパターンになると。本当に何もできんわ俺。さあ、悪賢い隠蔽、ここでいきます。さあ、国別化太陽効果。
う。うん、何も引かなかった。はい、対戦ありがとうございました。さあ、ハンドがかなり怪しいですが、土地は伸びそうなんで行きましょうか。うん、本当に土地は伸びそうという感想しかないようなハンドですね。めっちゃ攻めてくんの。まだ何もしてないんですけど。やばい、土地は伸びそうというか土地だけが伸びていくだけ、何もない、やばいぞ。いや、一回リセットせんと死ぬ死ぬ死ぬ。いやいやいや、これはダメだろ。いやー、なんともできん。マジか、何も引かんかった。はい、対戦ありがとうございました。何もできなかった、悲しい。さあ、7枚でキープ。さびれた浜から行きますか。これ悲しいのが軍備放棄が微妙なことが悲しい。まあ、島さあ、次元壊し。マジか。殴られて、壊されて。めっちゃ悲しいやん。マジで、そんな都合よく来る。いや、今の切ないな。今のは切ないな。ただ向こうは何だろう、白タンコントロールみたいな感じなのかな。殴っていこう。いや、いいですね。一個でもこう毒が乗るとやりやすくなる。いいですね、ダニに軍備放棄とか使ってくれるとありがたいよ。ん？大丈夫か。そしてこちらは軍備放棄が使えない。あ、使えるのか。トークンは倒せるんやな。置物デッキですね。まあ、とにかく国別を早く引いて倒したいな。さあ、フォロー。
まあ、一応向こうがねフォローを持ってるとめんどくさいんで追放しておきます。あれ、準備放棄。ターン終了。はい、対戦ありがとうございました。さあ7枚でキープ。さあ記念碑があるのはありがたいな。さあ記念碑、あとは除去引いてほしい。除去ダニか。軍事放棄でダニ倒して労働者。太陽効果が格別早く来てほしいですね。セレズニアエンチャントか。さあ軍事放棄。さあジェイス。The motions are distractions. Focus on the facts. I will clear your mind. まあ一発殴っとくか。さあ労働者で土地を伸ばしていく。まあ、とにかく国別探しに行けだなこれ。さあテフェリターン終了。さあ、否認。まあ、とにかく国別探せたな。
かなりまずい状況になってきましたね。ブロック、まずカード引く。サトフェリーカード引きます。おー、引かないな、何も。ちょっとこれは辛いな。せめて太陽効果でも引いてくれれば。サブロック。いやー、もうでも太陽光がここで引いてほしいな。引かないと次死にそう。絶好の場面来ましたね。おお、来た、特別。さあ、これは面白いぞ。墓地は別に関係ないかな。さあ、クリーチャーとエンチャント全て追放します。はい、大変ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。ゾリウスコントロールということで、今回ね、まあ引けばお得な感じがするアイレンクラッグと完全化記念碑とセレスタスと次元壊し、まあこれ1枚ずつ入れてみたんですけど、まあ、対コントロールの時本当強いですね。まあ、今回アイレンクラッグからの4ターン目太陽効果という動きはなかったと思うんですけども、まああの、うん、土地が単純に伸びるっていうのと、記念碑だとミレックスも持ってこれるんで、本当対コントロールの時は相手にかなりプレッシャー与えていけるカードですね。構えながらやれるんで、まあ、ザ・コントロールという感じで非常に好きなデッキになったなと。まあこれまたちょっといじっていきたいですね。コントロール好きとしては。特にアゾリウス楽しいですからね。好きですからね。まあただ今回ね、もう本当ね、弱点というかね、すごいはっきり出たのがアグロに引き殺されるっていうね、何もできずにね。めっちゃね、15分とか20分とか頑張ってコントロール同士でね、戦って取った一勝がね、1分2分ぐらいでね、引き殺されるこの悲しさはね、なかなか、言葉にしにくいですけど、はい、まあそれでもね、やっぱコントロール好きはね、まあコントロールを握るということで、はい、まあそんな感じで、アゾリウス好きな方はね、ぜひ遊んでみてください。さあ、それでは今回ここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。